お待たせしました。そっか、薬を忘れたな。まあ薬はありますね。時間ぐらいに起きてもうちょっと寝れるなと思って。すいません。あれ今4時ぐらいですかね。4時ぐらいです。いや僕も3時ぐらいに起きるわけだったんですけど、ちょっと寝ちゃいました。昨日ほど寒くないですね。確かに。いやすごいですね。すごいですわ。人いますわ。隣の方、浮きですか、浮きルアーですか。浮きルアーですか。浮きですか。もうちょっと入ってやります。これですか。高橋君用意できましたわ。でもここかなり浅くないですかね。第一投です。
あ、あれ、あ、ごめんなさい。すいません、ありがとうございます。結構外で釣れてますね。そっちで釣れてますよ。ルアーで。結構ルアーでバシバシ向こうで上がってます。上がってますね。
リリースオスだったんだな。合ってるじゃないですか。メスでした。メスだった。水です。なんか新種の鮭います。新種の鮭います。背びれだけ見える鮭。すごいね。結構上がってるわ。今日ルアーの反応がいいな。またもう一本。はい。テトラのあっちの方ちょっとできます。ああ。それ。わかりました。
いやバラしてました。いやダメですね。結局なんかちょっと忘れちゃってます。なんか合わせもなんかちょっとダメで。いやちょっとマスジとかやってた人は横に合わせる癖がついちゃってて、その癖が上にこう上げようと思ってるんですけどね。もうちょっと待てばよかったでした。合わせはもうちょっとそうですね。噛んでから。7匹、あの方が7匹釣った人です。種類ですか？マハゼで、あの方くれたんですよ。あらららら、今の方ですね。台場の人です。ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございます。いやー、バラシっぽいですね。いやー、でもあそこ掘るところの最初はやっぱりキルアですよね。キルアですか。今日は結構ルアーへの反応良かったんですよね。外でも良かったです。あんなにキルアが結構もなかったですね。浮きでもそんな釣れて、まあ同じぐらいかもしれないですけど、いや、キルアの方が結構上がってたんですね。後ろの方で結構何人も釣ってましたもんね。女の人も釣ってたんで、女の子、そうですね、早いうちに釣ってました。早い段階でルアー釣りでした。氷買わなくていいですか？氷買わなくていいですか？氷持ってきたんでね。あ、持ってきたんですか？いや、ないです。ちょっと待ってね。これで踏み込んでやるからまだ回ってるっていう。いえいえ。なんか捨てるって言ったんですか？なんか。いや、多分まあくなってるから、どうしようもないから。いいですか？あるけど。全部いいんですか？これ。いいですよ。もう一度あ、あるんですか？ある。すみません。あ、高橋君一回写真撮ってもらっていいですか？見えるかな。まず横でいきますね。はい。チーズ。よいしょ。どうですか？はい。料金は290。絶景コースがあるから。相手の鮭だこれ。おー、すげえ。あっちだー。もしかしてうわ、めちゃくちゃヌルヌルしてるじゃん。アウチ。やだー。見てみろ。いくらですよ。おー、いくらです、いくら。ここな。うん。見える？見える見える。ほら見てね。はちゃん、いくら。ほら、いくら。これがさっきのいくらだ？生きてる。あ、生きてる。もう生きてないよ。これは。これは。あ、塩臭いね。でもやっぱり。塩？うん。そう。生臭いですねこれ。
生臭いけど甘臭い。塩臭いね、塩生臭い。それでだからくにゃくにゃってなって。あと。新鮮なはずだから間違いない。粒、この粒々大事じゃない。あ、いくらだから。卵だね。あんまり水につけたらダメだよ。すごい。ちゃんと冷凍したらさ、なんか死ぬんだっけ？あ、アニサキスか。あ、そう、なんか。生で食べれるんだよね。